どうも、こんにちは。ギークインボックスの山地と、ギークインボックスの寺尾です。本日は、ウーフィーベーシーズの1シリーズ、こちら全9種類を徹底比較していこうかなという動画になります。5万円以下という価格ながら弾きやすくて音がいいというベースを僕たちギークインボックスが作りましたので、そちらを紹介していきたいと思います。どうやって実現したかという点と、全9種類のサウンドの違い、こちらをお伝えできればなと思います。最後まで見ていただければ、あなたにぴったりの一本が見つかるはずという動画です。必ず見つかります。はい。音だけ聞きたいよっていう方は、このあたりの時間までぴょっと飛ばしていただければと思います。それでは本編行きましょう。どうぞ。まず、弾きづらいベースとはというところでちょっと話していきたいんですけれども、1本目選ぶ方で一番多い価格帯が5万円以下という価格帯だと思っているんですけれども、実際そういう楽器触ってみると思うことがいろいろあります。楽器屋店員として働いていて、そういう価格帯の楽器弾くことを往々にしてあるんですが、どうですか？印象。第一に、弾きづらいなと感じることが多いと思うんですけど、楽器や店員目線で言うと、例えばナットがちょっと高い。ナットっていうと、1フレットの隣にある白かったり黒かったりするやつですね。ナットの溝が高いってことかな。そうです。ナットの溝が高かったりとか、あとはネックが適切なリリーフになっていないとか、例えばフレットサイドのバリって言われるもの、そこら辺を感じることが多いかなって思います。ナットの溝が高いとどういうデメリットがありますか？一番はローフレットがかなり弾きづらく感じるかなというふうに思います。特に1フレットが分かりやすいと思うんですけど、ナットが高いとその分押さえるのに力が、特にローフレットが顕著なので押さえづらさっていうのがあるっていうのと、あとは弦高を下げきれないことが多いですね。難しい話かもしれないですけど、ナット溝がちょっと高いと弦高をブリッジの駒側で下げてっても目的のところまで下がりきらない。ナットの溝の高さって簡単に調整できないので、F 押さえるときにすごい高くてもサドルで下げてもここはあんま下がんない。そうですね。ここはグッと下がるけど、ここはあんま下がんないっていうのがあるので、ナットの溝が高いっていうのは買ったお客さんが簡単に調整できるところではないので、そこの処理が適切にされているかっていうのは非常に大事かなと。特にベースってローフレット弾くことが多いと思うので、多いですね。楽器の役割として。そうですね。ってなるとそこら辺の弾きづらさはやっぱ担保されてないとなかなか弾きやすい楽器とは言えないんじゃないかなというふうには思います。やっぱり安い楽器ってなると利益の幅が少ないので、シビアな調整をされないことが想定されている。そうですね。ので、ある程度ナットの高さも出して、弦高も高く出荷すれば、一旦届いた時には音は詰まりなく出る。そういう保険になってるところはありますね。ナットの溝が逆に低いとバッチリな調整できるんですけど、ネックがちょっと動くだけで音が詰まっちゃったり。ちょっとシビアな状態になってしまうというか、これはいい意味でもあるんですけど、そういった意味で調整に時間かけられてない楽器、安い楽器っていうのは、この辺がちょっと問題が出づらいように、あんまりシビアな設定にされてないことが多いので、ちょっと弾きづらく感じるかなとは思います。トラブルを避けて弾きにくさが出てしまっているという楽器が多いかなと思いますね。ネックのリリーフっていうところで、リリーフっていうのはネックの反りですね。楽器は木材なので、湿度とかによってネックの状態が結構変わるんですよね。かなり変わりますね。今みたいな梅雨の時期、雨が多い時期だと湿度が上がって、ネックが逆反りに。こういう方向に。こう反ります。こう反ると真ん中膨らんでいるところが壁になって、ローポジションが音が詰まってしまう。逆に順反りっていうこっち側に反ると反り上がったところが壁になってミドルからハイポジションにかけて音が詰まりやすくなってしまう。こういったところにも人の手を使って調整が必要なんですけど、安い楽器だとそこに手が入らないことがあるので弾きづらいと思うということですね。高い楽器でもどうしても反ってしまうものではあると思うんですよ。今回の場合だとやっぱり出荷時にちゃんとお客さんに渡すその直前に調整されてるかどうかっていうところですよね。先ほども言った通りなかなかかけられてないことが多いので、そこが適切じゃない場合はやっぱりどうしても多いんじゃないかなとは思います。フレットのバリ、ネック木材であるんですけど、その上に銀の棒、フレットとして乗っけられてるわけなんですけど、さっき言ったように木は木材なので、湿度によって縮んだり膨らんだりするので、逆に鉄は縮んだり膨らんだりしないので、木が縮んだ時にフレットだけが出てしまう状態をフレットのバリと言うんですけど、ここも適切に処理されていないことがある。そうなると、スライドとかするときね、手当たりますよね。結構あれ危ないよね。
危ないと、うんまあ怪我にもつながりますし、単純に痛いですよね。やっぱりストレスないっていうのが楽器においてまず大事大事です。ただでさえね、重たいんですから、ベースは。そうですね。ストレスがあることから始まってますからね。フレットのバリも処理されていないケースが多いかなと思います。こういったマイナスポイントって言われるところが、初心者だと分かりづらいんですよね。これが本来あるべきものなのか、あるべきものでないのかっていうところの判断がつかないというところがありますので、そこでそのポイントに注目して弾きやすくしたのが、ウーフィー1シリーズ。そういうことになるんですね。ウーフィーベーシズ1シリーズ、どういったところをこだわっているのか、社長の佐賀がですね、中国で工場を探してきましたと。そことはもうかなり長い付き合いで、もう6年以上仕事を一緒にしているとのことでした。そのクオリティも社長監修のもと担保しつつ、いっぱい検品してます。お客さんの手元に届くまで。まず中国の工場でまず検品しますね。出来上がってから1回目。その後、船に乗せる前にも検品をしているそうです。中国の最終検品みたいな。そういうことですね。はい。日本に到着しまして、兵庫店の方でかなり熟練のスタッフがおりますので、その彼が検品していると。そこに到着して、検品して、お客さんに届く前、注文が入って発送する前にももう1回検品を入れてます。4回検品してます。中国に2回やって、ギークインボックスに届いてからも2回。そういうことです。検品の数っていうのがまずクオリティの向上にもつながるのかなと思います。さっきもあったんですけど、安い楽器、なかなか調整されてないことが多いっていう中で、ウーフィーシリーズは4回もちゃんと人が時間かけて検品してるんだっていうことですよね。はい。やっている内容に関しては、さっき言ったナット、フレット、ネックは適切に調整されてます。ナット、フレット、ネック以外にも結構トラブルが起きやすい電装系も調整。って知らんかったかい。知ってますけど。あえてね。そっち目線でね。そうです。電装系にも手を入れているというところです。内容に関しては、ジャック、シールドを刺すところですね。配線、コントロールがあるんですけど、この中パカッと開くといろんな線で配線されてるわけなんですけど、それも交換しています。使っているパーツに関しては、配線はベルデン、ジャックはスイッチクラフトっていうのを使っていて、これはかなりワールドスタンダードなパーツですね。フェンダーも使ってるし、ここにある高い楽器にもほとんどそれが使われてるんじゃないですかね。そうですね。100万円の楽器まで組んだスタンダードなパーツ。信頼性がすごく高くて、トラブルも起きづらい。これ以上明確にいいパーツを選ぶのは難しいようなクオリティのものになっております。結構手間かかってるんですよ。そうですね。全部ナットもフレットも原稿とかネックもやっての上で電装系も手加えてっていう。やったことあるウーフィーの調整1回だけ。僕も何回かしたことあるんですけど、結構ね時間かかるんですよ。そうですよね。兵庫のスタッフほどたくさん回数やってないっていうのもあるんですけど、1本調整するのに最初の方1時間半とか、ナットの溝削るんで結構時間かかったり、配線したりして手間がかかるのをしています。さっき言った5万円以下の楽器は手間がかけれないって言ってるのに、ギークインボックスはかけれているのか。赤字なんじゃないですか。赤字ではないんですよ。っていうのも、さっき言った工場と直接やり取りすることで、そういったコストをかけれるようになっています。普通楽器って作っている工場があって、輸入代理店があって、販売代理店があって、っていう形で流れていくんですけど、その間の代理店が存在しないことで、工場からギークインボックス直接来てお客さんの手に届くというところなので、間にそういう利益を取る過程が少なくなるので、その分こちらで手間をかける余幅が残っている。処理を減らしているので、工場から直で仕入れられた。間に挟んでる会社のその利益とかがないので、その分安く入ってきてるんだけど、それを安く売るんじゃなくて、その分手間をかけていい状態にして販売してるってことです。まさしくその通りです。なので安くて音が良くて弾きやすいという楽器になっているというわけです。初心者には最適ですね。ここだけ聞いたらもう最高におすすめなベースだと思いますね。安くて弾きやすいっていうのは分かったと。実際音どうなんね、気になりますね。気になると思いますので、今回は全機種、9種はちょっと弾けなかったんですけど、パプ4が在庫切れてまして、実際今回は弾けなかったんですけど、最近入ったハンクも弾きますので、そちらも合わせてお楽しみいただけたらなと思います。寺尾さん、弾いちゃってください。頑張ります。お願いします。はい。
弾いていただきました。ありがとうございます。今日スラップかっこいい感じでしたね。ちょっと気合い入れました。いや、いいっすね。結構テクいことやったんですけど、なんかすんなり弾けてたんで、やっぱりそういった弾きやすいっていうところは感じれたんじゃないかなと。そうですね。これから始める方も、こんぐらい弾けるんだよっていうことがちょっと伝わるように頑張って弾いてみました。いいっすね。全体的にどうでした？弾きやすさは感じますよね。こう演奏してる面でストレスが少ない印象はありました。20万30万の楽器と比べると別にはなってしまうんですけど、サウンドがやっぱりベースらしい本格的な音であるっていう部分がすごくいいなっていうふうに思いました。スタンダードで過不足ない音だなというところですね。基本的なスタイルはどれも定番のものに準拠している。やっぱりそれらしい音がちゃんと出てることがすごくいいなって思いました。ちょっと一本ずつどうだったかって話を聞きたいんですが、まず弾いてもらったのがキャバリアシリーズです。こちらはいわゆるジャズベースタイプの元となっておりますね。今回4弦と5弦。これどうでした？ジャズベース好きの寺尾さんとしては。ジャズベースの音ですね。ジャズベースの音がしました。まず、それってでもなんかすごく大事だと思うんですよ。ちゃんとスタンダードなベースらしい音が出てるっていうのがすごくいいなって思いました。5弦、特にこのメープルシバンのやつはパキッとした音が特徴的で、やっぱりスラップとかちょっと激しいピックの音とかはすごく魅力的だなっていうふうに思いました。このベースから始める人多い気がするので、しっかりジャズベースらしいスパンと抜ける音も出るし、ボトム感もしっかりあるので、非常に1本目おすすめだと思います。次弾いてもらったのがプードルシリーズになります。これは PJ スタイルをモチーフとしております。どうですか、音？パワフルで、ちょっとこうかっこいい感じの印象がありました。24フレットあって、息広いのもすごくいいなと思いますし、特に演奏した中だと、ピック弾きがすごいいいなって思いましたね。パワフルで。やっぱり PJ ってエッジのある音するから、そうですね。そういったのがピック弾きスタイルと合うなって聞いてて思いましたね。なんかこうロックな感じというか、荒々しいけどこうまとまってる感じがすごくいいなって思いました。続いて弾いたのがウーシリーズになります。プレッションベーススタイルの楽器になりますね。これもどうですか、音は？プレッションベースの音が。はい。意外とこれ大事なんですよね。そうなんですよ。しっかりスタンダードな音がスタンダードに出るっていうのは大事なことで、1本目で選ぶのであれば、プレッションベース、ジャズベースってどういう音がするんだっていうところになりますので、ここは結構大事なポイントかなと。ちゃんとプレッションベースらしい音が出てますよね。ちょっとこう太い感じと言いますか。荒々しい感じ。
がすごくいいなって思いました。プレシジョンベースの音ってこう、指弾きとかピック弾きした時の独特な感じがこうしっかり出てて、それが多分楽曲を色付けてると思うんですけど、その感じをちゃんと出せるっていうのがすごく魅力的ですね。やっぱりプレベってやっぱなんかベースらしい音がするというか、ベースの生々しさを感じれる音かなと思いますね。続いて弾いたのがハンクシリーズになりますね。これが新しく出たモデルになります。特徴的なスペックで言うと、ボディが一回り小さいディンキーシェイプというやつですね。最近だとアメリカンデラックスとかサドースキーとかで取り入れられてるシェイプになります。で、あとは24フレットというところですね。で、これは5弦モデルしか今のところございません。5弦でメープル指板のものしかないモデルに。コンセプチュアルなモデルかなと思います。弾いてみてどうでしたか？基本的にはジャズベースのスタイルなんですけど、24フレットあったりとか、ちょっとこうボディが取り回しのいい小さいものだったりするので、キャバリアと比べるとちょっとこうまとまりが端正な印象を弾いて受けましたね。高音域が丸まったじゃないですけど、そういった方向の音には聞こえますね。メープル指板のモデルなだけあって、ちょっとこうパキッとしたニュアンスがあるので、なんか仕事人な感じと言いますか、エリートサラリーマンみたいな。エリートサラリーマンね。なるほどね。例えば新しめの曲とか、派手な J-POP とか、そういったの好きな方とかはすごく相性いいんじゃないかなって思いますね。最近だとニカモトさんとかキングヌーの新井和樹さんとか好きな人が1本目に選ぶシーンによく見かけます。次紹介するのがパプシリーズになります。ちょっと今回在庫なくて、手元に持ってご紹介できないんですが、こちらの特徴的なところは、見た目はプレシジョンベーススタイルの UFO と同じなんですけども、スケールがぐっと短いものになっておりますね。これ、音の印象どうですか？お店で何回か弾いたことあるんですけど、基本的にはプレシジョンベースっぽいサウンドなんですけど、スケールが短い分、よりちょっとこう丸みがあるっていうか、ボンボンしたような鳴り方をしますよね。結構僕は好きです。僕も好きです、ああいうベース。ショートスケールにしか出せない音ってやっぱあるじゃない。そこがなんかしっかり出てて、見た目もね、可愛いんだよ。プレベの見た目とちっちゃくなったっていう相性がすごい良くて、可愛い一本です。個人的にはある程度年齢いって高校生とかの1本目で手ちっちゃいんでパプ4にするってよりかは普通の UFO の方がおすすめする気はしますけどね。小学生ぐらいからもうロングスケール弾いてる子いるので、基本的にはロングスケールがいいんじゃないかなと思いますね。本当にちっちゃいお子さんとか2本目とかちっちゃいから弾きやすそうだから選ぶってよりかはやっぱりショートスケールの音を求めて買うっていうのがなんかいい気がしますね。そうですね。結局1本目でショートスケール買っても普通のロングスケール買うじゃん。買いますね。っていうのもあって、選び方はそれぞれなんですけど、僕はそう思うって感じですね。このウーフィーシリーズ、モデル名がどうやら犬の名前に即しているような雰囲気がありますね。キャバリアは何なんだろう？キャバリアですよ。っていう犬がいるんか。キャバリアっていう犬いますよ。昔飼ってた犬、一番最初がキャバリア。そもそもウーフィーも最初のロゴは犬の。そっかそっか。ウーフィーってあれですよね、佐賀さんの犬の名前ですよね、ウーフから。そうだった気がする。だった気がする。だった気がする。プードルはプードル。プードルはプードルですね。パプは？パプはパピーのパプじゃないですか。パピーって何？子犬っていう。なるほどね。多分ちっちゃいから。はいはい。ハンクは？多分そういう犬が。ハンクはブラックピンクのロゼがかってる犬だな。出尽くしたのか。早いですけどね。社長好きなアイドルの犬の名前。何かしらイズニーっていうところ、結構知らない人多いんじゃない？楽器史上初なんじゃないですか。犬に関連してる楽器。動物ってね、PRS に鳥がいるぐらい。あと杉にコウモリいますね。フォデラに蝶々がいるね。蝶々いますね。 D マークにカワセミみたいなのがいるね。横浜店で一番人気なのって何かな？キャバリア最近そのプードルスタートの初心者多い気がしてて、パッと見の見た目でなんか可愛いっていう人、確かに、多いですね。これですね。可愛い、24フレットあって PJ で、これもディンキーかな？ディンキーだね。そうですね、ちょっと、結構プードルからスタートする人多い気がします。で、1本目に5弦買う人も非常に増えたなという印象はあります。いいですよね、最初から5弦って。いや、めちゃめちゃいい気がしますね。弾けない曲たまにありますもんね、5弦じゃないと。ありますね。特に最近はやっぱり持っとくといいんじゃないかなって思います。24フレット欲しいとかもたまにあるもんね。やっぱり普通のフェンダータイプだと E フラットまでしか出ないものとかも多いので、G の一番上まで弾けるのは結構汎用性高いかなと思いますね。ちなみに龍馬はどのモデルが好きですか？難しいですね。でも、ハンクかなって思います。ハンクっぽいわ。
かキャバリア 5M か。そうだね。はい。うんやっぱりジャズベースの形うでんメイプル指板っていうのが僕やっぱすごく好きなので、あと5弦でとかこうパキッとしたスラップ好きなんで、うん、好きそう。ハンクの無印とプラスがありますね。あるんですけど、プラスはちょっと木目が出てるんですよね。結構この木目がすごい上品で高級感あって、安見えしなくて、ピックガードもミントグリーンなんですよ。これね、なかなか渋い。本当に安く見えない。これすごい好きですね。好み的にはそんな感じなんですけど、はいプードルとかも結構いいなと思います。いろんなことできますし、音結構パワーあるんで、ね、よかったね。改めて弾いてみていいなって思いました。僕はね、買うならパプかな。もういっぱい持ってるから。そう。やっぱりショートスケールの感じ、すごい好き。いいですよね。確かに。こう一本持っときたいっていうか。ということで、ウーフィーベーシーズの1シリーズ、ご紹介させていただきました。いかがでしたでしょうか？ギークインボックスの本気のコスパモデルということになりますので、店頭で弾けますので、ぜひチェックしてもらえたらなと思います。本編終わり。お疲れ様でした。お疲れ様です。コスパっていうところに関して、昨日テレビ買ったんですよ。いいですね。社長におフルのテレビもらって、お家で見てたんですけど、壊れちゃって。壊れたんですか？壊れた。画面つかなくて、たたまに音出るみたいな状態だったんで、買い替えたんですけど、今テレビで多分一番熱いコスパブランドがハイセンス。テレビだけじゃなくていろいろと家電作ってるんですけど、今回55インチで、でかいですね。66,000円。わかんないです、相場が。いや、安いですよ。本当なんか他のブランド見ると10万余裕で超えて20万とか 4K 対応で、本当に 4K 入門モデルっていうところなんですけど、安くてもクオリティ高いらしい。普通にお家でテレビ見る分には全然申し分なくて、単純に僕としてはもう大画面で楽しみたいっていうだけの人で、音質とか画質とかそこまでこだわりないんですけど、コスパ良くて、東芝のレグザ部門を買い取ったらしくて、そういったクオリティの面でもすごい高いと。なんでコスパが高いのかっていうと、やっぱり中国製造であることとか、大量生産している。自社工場をいっぱい持ってる。省流が短いとか、大量生産しているっていうところでコスパを測っているものなので。ウッフィーと似てますね。似てますね。明日届きます。明日、まだ届いてないんです。まだ届いてない。昨日注文して明日来るんで、すごい世界っていうのが楽しみという小話です。なんか最近買ったものあります？僕めちゃくちゃ Amazon 使うんですよ。それで言うと。マジで3日に1回ぐらい多分頼んでて、日用品基本的に買うんですよね。で、その大容量みたいなやつをバコって買うんですけど、この前、プロテイン3キロの買って、IH がそれで埋まってるんですよ。自炊する気が今現状なくてあまり。3キロって結構でかいよね。結構でかい。計量スプーンみたいなの入ってるじゃないですか。開けたら入ってないかったんですよ。からしゃあないなって思って、前のプロテインのやつを入れて、10回ぐらい飲んだら中から出てきて。ちなみに俺も全く同じこう見えてダイエット中なんですけど、プロテイン買って開けてないじゃんってなって、ドンキ行ってみても計量カップだけ売ってないんだなと思って、諦めてなんか適当にやってたんですけど、突然出て、3キロ。3キロってないんですよ。突然出てきて、あんじゃんってなって、今はクオリティ高く、タンパク質を取れてます。でかい買い物って、プロテイン物理的にでかいっていうね。というわけで、ギークインボックスいろいろやってます。店舗で言うと、横浜、兵庫、ソウルにギークインボックスがありますね。ギターショップトニークも横浜にあります。ギターアウトレット横浜というところもあります。ギターアウトレット横浜、トニーク横浜、ギークインボックス横浜は同じ平沼商店街にありますので、ぜひお立ち寄りの際は来ていただければなと思います。各種 SNS もやっております。Twitter、Instagram、YouTube やっておりますので、ぜひフォローとチェックの方をお願いします。プロベーシストの関谷智隆さんと一緒にやっております、ベースギークカレッジ。より踏み込んだ内容で面白いことをやってますので、ぜひそちらもお楽しみいただければなと思います。今日はありがとうございました。ありがとうございました。次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。